今日午前6時に千曲川の堤防が決壊し、長野市穂安など広い範囲で浸水被害が出ました。長野市によりますと、市内では高齢者福祉施設などに合わせて100人以上が取り残され、自衛隊や消防がヘリコプターやボートを使って救助に当たっています。また長野市赤沼にある JR 東日本の長野新幹線車両センターが水没し、止まっていた北陸新幹線の車両10編成が水に浸かっています。長野県によりますと、これまでに3人が行方不明、4人が大怪我、4人が軽い怪我をしています。こちらの現場では現在、ポンプ車9台を使っての排水が行われていたり、ブロックを置いて決壊した場所が広がらないようにする作業が行われています。以上、長野から中継でした。埼玉県